いつも僕のそばに誰かがいた。とっても大切な誰かが、同じ心を持った誰かが。だけど間違いなくいたはずのその人を、僕はどうしても思い出せない。その国の名はウィンフィールド王国。大国ではないが、豊かな自然に恵まれた平和な国である。この国の第一の不思議は国王にある。国王の背には白い翼が生えているのだ。名古屋支社の営業課長の処遇？ああ、確か単純な連絡ミスで社に損害を与えたという。解雇だ。聞こえなかったか？しかし理事長代理、それはあまりにも厳しすぎるのでは？人間にはもともと器というものがある。器の小さい人間はどんなに努力してもダメだ。そしてミソノコンツェルに器の小さい人間は必要ない。いいな？おはよう、ミソノ君。中条先輩、おはようございます。大阪さんでしたら今日もまだ寝ていますよ。それじゃ。そう。ほっとけよ、ユウト。いくら寮長だからって世話を焼きすぎだ。先生に大阪に遅刻だけはさせるなって言われて。けど今まで一度だって起こせたことねえだろ。またこけたのか、アンリ。ごめんなさい。大丈夫？ごめんなさい。手伝うよ。ごめんなさい。すみません。手伝ってやることねえぞっと。俺たちまで遅刻しちまう。困ってる奴をいじめて何か楽しいわけ？あ、おめが味噌のおかい？僕に何か用？なんだこいつ。お前、俺の弟じゃない？なんだいそれ、新手のジョーク？そうじゃなくて、俺には小さい頃別れた双子の弟がいて。だから？カイって名前も一緒だし、弟は財閥の家に養子に行ったんだ。お前ミソノコンツェルの御曹司だろ。だから僕は養子じゃないし、双子でもないよ。どうして僕が養子だと知っている？
嫌だ、こいつは嫌だ。俺には小さい頃別れた双子の弟がいて、どうして僕の心に踏み込んでくる。あ、いたいた、羽村くん。探したよ。君剣道部に入るんだろ。みんなに紹介するよ。羽村くんだったっけ。頼むから君のその勘違い言いふらさないでくれよ。迷惑だからね。あ、後で寮にも案内するね。僕一応寮長だから。すいません。胸がざわざわする。血縁であることを否定された将たちの前に大きな地響きとともに現れた地割れ。なに挙兵。くそ、羽村くん。アンリくん、先生を誰か。友人を助けるために飛び込んだ将が見た、そこには見知らぬ世界が広がっていた。なんだここ。白い翼が生えるのは国王だけではない。王族の男子には皆白い翼があるのだという。なんだよ。ブルーインパクトの人気ボーイズラブゲームが2006年春待望の OVA 化。キャラクター原案はキャッスルファンタジア出雲のシリーズを手掛ける山本和恵。映像としてのクオリティの追求、そして OVA オリジナルキャラクターも登場。メインキャストはプレイステーション2版と同じく山口勝平、緑川光、宮田光輝、石川秀夫、鈴木千尋、増谷康則、井上和彦、小杉十郎太、岸尾大輔、中国拓郎、そして OVA 新キャラクターとして畑野渡、柿原哲也が新たに加わり、エンジェルズフェザーの世界を彩ります。白き翼が語る壮大なストーリーをあなたに。 OVA エンジェルズフェザー2006年春リリーススタート。